子育てを見守る世界遺産に検索で GO！ スペイン・カタルーニャ地方の中心バルセロナ。世界遺産が多いこの地で9月100万人以上が訪れる大きな祭りが行われます。メルセ祭り。町を災いから守ったと言われる聖女メルセを称える祭典です。3日間町を練り歩く巨大な人形、ジャガンツと呼ばれる人形には町の繁栄への願いが込められています。人々の興奮が最高潮に達した最終日、メインイベントが始まりました。同じチームカラーの人たちが支え合って上へ上へと塔を伸ばします。中には女性の姿も。そして頂上に向けて子供が登り始めました。高さおよそ10メートル。これが無形文化遺産人間の塔です。一つの塔に200人以上が参加。多くの人が土台を取り囲み、上から人が落ちても受け止められるよう配慮されています。人間の塔は18世紀に始まったと言われています。祭りの時、最初は農民や職人などがそれぞれ祭りの余興に小さな塔を作りました。それが次第に対抗心をかきたて高さを競い始めたのです。塔には2つの意味が込められています。一つは家族や仲間の団結力、もう一つは向上心。少しでも高くする努力を一人一人の成長につなげます。最上段に立つことは成長の証。大人から子供までが団結して向上心を養います。メルセ祭りの3日前、バルセロナ郊外で人間の塔の練習を行うチームがありました。ここに2人の姉妹が参加しています。妹のイジルちゃん5歳、姉のエトナちゃん8歳です。エトナちゃんは祭りに参加するのはこれが2回目。去年エトナちゃんが挑んだ人間の塔の映像です。難易度の高い9段の塔の上から2段目に登ろうとしています。しかし完成直後にバランスが崩れて真っ逆さまに落ちてしまったエトナちゃん。幸い怪我はありませんでした。よかった。誰かに強くしがみついたわ。落ちるときは強くしがみつかないといけないの。今でも下を見るとすごい高いところにいるってわかるから怖くなるわ。今年こそは成功させたいとエトナちゃんは猛練習を重ねてきました。チームには両親も参加しています。父セスクさんは塔の土台を、母マルタさんはチームの運営を手伝っています。リーダーの掛け声で本番さながらの練習が始まりました。メンバーはみんな同じ地域の人たち。仕事を終えた後練習に集まります。妹のイジルちゃんが登り始めました。エトナちゃんも
反対側から続きます。練習とはいえ高さは6メートル以上。2人は身軽さを買われて頂上に登る大役を任されました。200人以上の機体を背負って登ります。頂上に着いたエトナちゃん、その下にいる妹をまたぎ手を挙げて完成の合図をします。最後まで崩れることなく全員が降りることができれば塔は成功です。うまくいきました。しかしチームのリーダーは渋い表情です。妹のイジルは始めて間もないためか恐怖心が少なく、高い塔でも難なく登ることができます。姉のエトナは塔を作る時に素早く動けない時があります。エトナが止まってしまうと塔がバランスを失い崩れる原因になるのです。実はエトナちゃん、登っている時下を見る癖があります。高さにひるみ思わず動きが止まってしまうのです。止まらないでって、上で動きを止めないでって言われたわ。両親はたとえうまくいかなくても人間の塔に参加することが子供たちには大切だと考えています。正直子供が塔から落ちることを考えると怖いですし不安です。しかしとても名誉あることですし良い経験になると思います。伝統である人間の塔を大勢の仲間たちと作ることで社会性を身につけることができます。さらに挑戦する力や強い精神力、責任感を学ぶことができるのです。父セスクさんは少しでも時間があれば娘たちの練習に付き合います。これは下を見ないようにまっすぐ前を見る訓練。下を見なければ高さに対する恐怖心が起こりません。これが親としてできる精一杯の手助けです。メルセ祭り当日、朝からエトナちゃんの様子が変です。緊張しているのかな。本番30分前、元気いっぱいに出番を待つイジルちゃん。一方エトナちゃんの緊張はほぐれません。するとその前に行われた人間の塔が失敗し崩れてしまいました。エトナちゃん、大丈夫でしょうか。さあみんな集中するんだ。集中して。この小さな子にプレッシャーだね。すごいプレッシャー。いよいよ人間の塔が組まれます。エトナちゃんが登り始めました。挑戦するのは去年は崩れた9段の塔です。一緒に同じルートから登るの。すごいね。上だけを見ながら一心不乱に登ります。そうだそうだ。下を見る落ち着け落ち着け、完璧だぞ。一気に登るんだ。一気に登るんだ。反対側からイジルちゃん。すごい力だよねこの子。これ妹が行って、そしてその上にエトナちゃん。
頑張れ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 。やりました。いやもうドキドキしちゃう。頑張れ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 。無事に降りることもでき、今年は成功。いずるちゃんも嬉しい。上では何も考えないようにしてたから、成功してとても嬉しいわ。よかったわ。家族や地域の人々と共に苦しみ、共に喜びを分かち合う。人間の塔は他では経験できない満足感を得ることができます。今日は娘たちにとって一生忘れられない日となったでしょう。200年にわたって家族や地域の絆を育ててきた人間の塔。今年もバルセロナの空に向かって子供たちが羽ばたきました。いやーね、見事成功してよかったですね。すごいプレッシャー。今現在やってるような感覚で見ちゃったね。これでこう社会性とか諦めない心とかっていうのを学ぶっていうね。強くなるよね。強くなる。もしかしたら社会の縮図かもわかんないです。大人がねしっかり支えて子供を育てていくっていうのは。でちなみにですね、メルセ祭りに出場できることは名門チームの証でして、VTR に登場しましたチームは30年間ほぼ毎年参加しているということなんです。もう私だったらもう無理でね。何登るの？娘にやらせられない。もう心配で心配で。そうだね。いやいやもう団結とかもう無理無理。僕はやらせますよ。やりたいって言ったら。まだ5歳とかだよ。いや5歳でも何でも僕はもうやらせちゃいます。それでもよっしゃいけ自分が下になるんですこうやって。僕下になりますね。上にはならないでください。私お父さんにですね小さい頃スキーを教えてもらったんですけれども、すごい吹雪の中で結構急なコースでもう怖いじゃないですか、小学校1年生ぐらいで。それでこう降りていってで最後お父さんのところに行けたっていう、そこでお父さんの安心感みたいな、そういうやっぱり育ててもらったっていう感謝の気持ちがなんか蘇って。なんかこう最後見てたらお姉ちゃんの顔がちょっと大人になったようなそんな表情してましたよね。そうね。そういうのってちっちゃい時の思い出ずっと残りますからね。自分が守られてるとかこの地域の人たちが助けてくれるかもしれないっていうのがね、これも一つの幸せの形かもわかんないですよね。そうですね。はい。さあ続いては福田萌ちゃんに幸せにまつわるキーワードをいただきたいんですけれども、私はこれじゃないかと思います。スローライフ。20代そういうことよく多いよね。やっぱりこう一人じゃ生きていけないというか、家族があって周りの人たちに支えられてっていうのがこのスローライフっていうのになんか集約されてるのかななんて思ったりしますね。でも旦那はめちゃめちゃ踊りがスローライフじゃないけど早いけど。踊りは早いですね。はい。さあそれではスローライフで検索した主な世界遺産ご覧ください。幸せあふれる理想郷の暮らし。